そういったもんか。今後ずっと一緒操作でもラップ最強一緒操作。その態度にもお前がどう思うの。お前らその意味はないな。洋楽聞いて聞いたラップ聞いて頭の俺誰よ。はい、どうも皆さん、こんにちは。ヘイヘイヨーヨーヨー YouTube。ということでですね、今回は、ブライアンのラップですね。まあ、ブライアンのラップって、まあ、本当に上手いのかっていうのをね、まあ、今回この動画で、まあ、話していこうと思うんですけども、まあ、ブライアンのラップ、まあ、いろいろね、まあ、いろいろ見てるとね、まあ、いろんな意見が出るんですよ。結局なんか、ブライアンってなんか即興できないじゃんとか、ブライアンってなんか陰踏んでるだけじゃん。別に、そんな大したことなくねとか、まあ、いろいろ言われてると思うんですけども、まあ、僕が思うに、まあ、ブライアンのラップについてなんですけども、ブライアンのラップは、めちゃくちゃ上手いですね。めっちゃ上手いですね。僕からしたら。いや、本当めちゃくちゃ上手いと思います。もうね、なんて言えばいいんですかね。まあ、ブライアンっていうのは、まあ、YouTuber としてラップをやってると思うんですけども、その YouTuber がラップをやってみたっていうクオリティじゃないんですよね。YouTuber なのに、もうプロのラッパーと並ぶレベルの上手さなんですよ。ブライアンのラッパー。まあ、僕もそんな、まあ、ラップめっちゃ詳しい。まあ、何でも知ってるとは言えないですけど、まあ、一応僕もね、ヒップホップ、まあ、中学2年生くらいからずっと聞いてますけど、いやいや、ブライアンのラップはマジで、めちゃくちゃうまいっすね。もうめっちゃうまいっすね。やばいっすね。はい。で、なんかブライアンのラップって結局韻踏んでるだけじゃんとか、まあそういうの聞くんですけど、まあそれはちょっと違うなって。あのラップ、ブライアンのラップのうまさって別に韻踏んでるだけのうまさじゃないと思うんですよね。韻ももちろん、韻の数とかすごいのもあるし、韻の踏み方がめっちゃうまいのも、まあそれはもちろんだけど、まあその上に、やっぱフローがいいんですよね。フローとか声質とかも、めちゃくちゃ聞きやすいというか、ほんと聞いてて聞き心地がいいラップなんで、韻だけのうまさではないと思いますね。あとまあリリックのワードセンスとかもやっぱうまいんじゃないですかね。まあそこはあんま僕もわかんないですけど、まあ、うまいと思いますけどね、普通に。だから別に韻踏んでるだけとかそういうレベルのラップではないと思いますね。もちろん韻踏むのが、なんていうんだ、韻がたくさん踏んでても全然聞き心地悪いラップだって、まああると思いますし、だから別にブライアンのラップって本当に聞き心地がいいっていうか、全然もうクラブミュージックでかかってもいいんじゃないかっていうレベルっていうか、いや、それはないか、音質とかはそういうのもあるかもしれないですけど、全然韻だけのうまさでは、まあ、ないと思いますね。で、結局そのうまいラップなんですけども、まあ、結局うまいラップって何なのかっていう、まあ、ところなんですけども、別にブライアンのようなラップがそのうまいラップの全てっていうわけではないと思うんです。僕はうまいラップはうまいラップでもいろんな種類のうまいラップがあると思うんですよ。例えば韻を踏むのがうまい、リリックなんて言うの、ストーリー、その聞いてる人を引き込ませるようなもう言葉のチョイス、リリックとか、あとフロー、もう聞いててもめっちゃ上がるようなフローとか、まあ、リズム感とか、まあ、いろんな分野でうまさってあるし、やっぱラッパーによってそのこだわり方が全然違うんですよね。そのこだわり方も違うし、うまさの種類もやっぱラッパーによって違うから、もちろんブライアンのラップはうまいラップの一つではあるけど、別にあのラップだけがうまいラップっていうわけじゃないというか、ブライアンと違うスタイルのラップでも全然うまいラップはあるし、だから別にうまいラップの全てがね、ブライアンじゃないと思うんですよね。だから、ブライアンが日本一ラップがうまいとか、そういうのはまあそれはまた違うかなって。あくまでもブライアンはそのうまいラップの中の一つのスタイルだけであって、別にブライアンよりも上手いラッパーもそのプロのラッパーでいっぱいいると思いますし、ブライアンよりまあ下手な人もまあいると思いますし、ブライアンと違うスタイルのラップだけど、もうめっちゃ上手いラップもいくらでもあると思うんですよ。だから別にやっぱブライアンのラップが上手いラップの全てじゃないですよね。それがね、やっぱそのブライアンのいい争い、そのコメントワークとか、まあ、YouTube とか Twitter で争いしてる人で、やっぱそれがなんか分かってないなっていう人を、まあ、僕は結構見かけますね。だからね、それをね、理解した方がいいと思いますね。
次のマッサージメン YeahYeah, プライヤーのラップが話題になるぜ。プライヤーが一番かどうだこうだって。ファインから見てるプライヤーのラップを。西野から日常パパン。いろんなラッパーが世界にいる。